はい、こんにちは。栃木のたけし農場です。先日、かけた、このブルーシートなんですが、今からちょっとこのマイカーセンのね、巻き締めをします。このようには、強い空気でね、近づいてまして、木のやり方なんですが、こういうワイヤーを飛ばしています。ビニールハウスの端から端までね、でワイヤーを飛ばして、ところどころにね、こういう場所を伸びの限界に達すれば、もうこれが切れるということで、ある程度、相変わりは消耗品ということで考えております。よいしょ。あと、1箇所ありますので、10年ですけど、家で始まったら見られたらいいんですけど、もともとはだいぶね、人間のハウスの様子も変わってきてます。ただね、頭の中はね、当時の実術しかないもんですから、同じやり方をやってます。それ
ただあの部品が手に入らなくなっちゃうんでね、昔使ってた部品をちょっと使い続けるわけにはいかないんで、まあ徐々にね、まあ、新しい部品と入れ替えてはいきたいなと思っております。いや、今いや、これはちょっと伸ばせギリギリだ、大丈夫かな。どうしよう、どうしたんでしょうね。内科線の長さだいぶちぎってますね。こんなところ結局苦労すんだよ。あと一箇所。やっぱりしょ、これも、これも短いな。やっぱりしょ、やっぱりしょ、やっぱりしょ。はい、ということで、この木は、こういうパイプ、あ、パイプじゃない、杭とかね、螺旋の際が終わりましたので、あとはもう片っ端からというか、まあ、順番に、締めていきたいと思います。よいしょ。で、最近変わったことって言えば、ブルーベリーの、草むしり、まあ、やってるんですけどね、普段やらないんですけど、まあ、春先にね、ちょっと草が元気になってきたときに、まあ、除草剤をかけて終わりにしてたんですが、時間がありますのでね、まあ、冬の農閑期に、まあ、ブルーベリーに草むしりをやろうということで、始めたんですが、見事に筋肉痛です。ちょっと太ももが痛くてね、あれなんでっていう感じなんですが、ここは中腰になる仕事なんで、太ももに負担かかるんですね。で、筋肉痛になったっていうのはね、ちょっと最近変わったところです。で、気持ちはね、若いと思ってるんですが、やはり確実に肉体は老化してると。退化してるっていうのがね、最近分かってきました。ちょっと悲しいですけどね。で、まあこれも、最近副音が引いすぎて ないんですけどね、なんかおじおばが、あ、そっか、去年一人かおばが亡くなったのかな。去年おばさん亡くなりました。で、まあ見とこうからね、いきなり電話がかかってきて、おばさんが亡くなっていると。ただこういう時期なんで、親戚の皆さんを、呼んでやるような環境じゃないので、家族で送ります、連絡だけですよということで、電話ありました。まあ、確かにそうだよね。まあ、今日コロナで、まあ、家族が亡くなって、そういうに参列するならね、じいさんばあさんばっかりですからね、自分も含めて。で、まあ、そういう人はね、万が一手話になっちゃうと大変なんで、まあ、家族葬でやりますよということで、家族葬でやりました。で、実はうちもそうなんだよね。去年母親が、腎臓を摘出手術した時に、まあ、兄弟とね、おふくろやばいよね、これね、どうする、万が一死んじゃったら、もうおじさんおばさん、呼ぶわけにいかないよねっていうことで、まあ、もし亡くなったら、家族葬で送るっていう話はしてたんですけどね、まあ、おかげさまで、まあ、無事手術も成功してね、1週間の予定が、8日で帰ってきました。すごいよね。自分は
泌尿器科の先生に聞いたら、まあ、帯状疱疹もね、まあ、想定ないかって言われたんでね、まあしゃあないかなというふうな感じで、まあなんとかね、今全然持ってます。まあというね、そうしても発表次第ね、まあ、見とくのは見とく同士がなくなる機会って、まあ、小さい時はね、よく母親の実家なんか行って、いとこ同士遊んだんですね。今はもうほとんどね、結婚式、お嬢場のがなくなった時しか、まあ、いとこに会わないっていうのが、ね、まあ、最近の流れです。で、まあ、特に皆さん高齢になってきて、いとこ同士も集まるとね、まあ、やっぱり自分の体の話で、なんかそうだよね、この子供同士の会話ですと、まあ、どういうくらいの具合がいいということで、まあ、でもね、まあ、どこも悪くないという人はもうほとんどいない、まあ、どこか問題を抱えているというのは現状ですよね。で、ただ考えてみれば、もう一番若いとこが力45ぐらいかな。一番上が、ちょっと今一年間大変世界で、無料なので、その国の皆さん知らないで、結構は最初に40年ぐらいだったら、まあ、本当に行くことでね、これがまあどんな方にもね、仕事をするとか、まあ、会社を辞めても家でちょっと何かやってるとかっていうことで、まあね、このところで、いとこの中では、がんで亡くなった、ね、女性がいますけど、まあ、ほとんどね、あの父か母か、まあ、両方ともね、大体いとこを。揃ってるんで、いいかなと。ただね、まあ、ぼちぼち、まあ、体調をやった人もいます。母方もね、とかが、なんか心臓の血管を、なんか移植するのかな、なんか、そんな、結構大きい手術を、去年の暮れに、やりましたけど、大変だったみたいです。って思っております。あ、ちょっと腰が痛い。やっぱり年だな、はい、以上で、ビデオを止めます。よいしょ。